ちゃ可愛いわ。この価格贅沢やな。あ、降りてきた降りてきた。それあ下に落ちてもうたね。喧嘩してる喧嘩してる。大変なことになってる。捨てろ。仲良く食べたらええのに。何やってんの。何やってんの。押すな押すなって。もうダチョウ倶楽部みたいな。